宮城投手にお話ございます。よろしくお願いします。お願いします。さて皆さん、先日の登板でウエスタンではありますが、初勝利をマークしました。その時の気分はどうでした？まあ、4番手として出て、まあ、初勝利手に入れたのは嬉しかったんですけど、もう次は先発で初勝利したいなというふうに思ってます。この前は先発ではなかったですもんね。はい。でやっぱり宮城さんの中には先発というあのイメージがあるんでしょうか？いや、実際的には、まあ、どこでも投げれるような投手を目指してて、まあ、置かれた立場で勝利できるような投手になりたいというふうには思ってます。さて、プロ生活が始まって1年目ではあるんですが、プロ野球選手としての1年目の生活、慣れましたでしょうか？だいぶ落ち着いてきていて、まあ、先輩方ともコミュニケーションを多く取れているので、これからも継続していろんなことを学んで、また自分の野球人生を生かしていきたいなと思ってます。今どういったところに、ポイントを置いて練習とか試合に臨んでいらっしゃいますか？まあ、対戦が多い中で、まあ、自分だったらやっぱ左対左の、まあ、相手打者への投げ込みだったり、まあ、そういう小さな意識から、まあ、練習で、まあ、ピッチング等などでやってます。さあ実際に、公式戦になっても同世代同級生のメンバーと対戦があります。例えば甲子園では履正社の井上選手、名古屋の方では、高校の石川選手との対戦もありましたが、実際同級生とプロの舞台で戦ってどんな印象を受けましたか？まあ、同じチームだった人が相手チームになって少し変わった感じもあったんですけど、まあ、対戦できて本当に嬉しいんですけど、まあ、2回とも負けてしまったので、まあ、次は自分が勝てるようにもっと努力していきたいなと思ってます。次はやり返すね。まあ1本ホームラン打たれたし、うん、井上にも1本長打打たれているので、まあ、次はまあ抑えれるように頑張っていきたいです。やっぱりプロとアマチュア高校時代とは違いますか？まあ、全然、まあ、井上だったり石川も、まあ、ボール球を振ってたような気がしたんですけど、まあ、見れられるようになって、まあ、甘いコースを打たれたので、まあ、そこを修正して頑張っていきたいです。まあ、去年、まあ、今年ですね、去年ドラフト1位で入団して、で年が明けて自主トレを、まあ、大阪でやって、でキャンプに行って、さあ開幕という段階になって、今回開幕がずれ込みましたよね。はい。気持ち的にはどうだったでしょうか？まあ、まだ本当の開幕自体あまりわからない状態の中、まあ、コロナの、まあ、部分もあって遅れたんですけど、まあ、自分的には気持ちはあまり切り替わらず、ずっとそのままいけるだろうというふうにやってました。その3ヶ月間っていうのは、気持ちっていうのはどうやってこのモチベーションを保っていたんですか？お互い、まあ、自主トレしながら、まあ、この同い年の人たちが頑張っているので、まあ、それも自分で頑張ろうというふうに思いながらやってました。オリックスは今年同期入団で同世代の人がたくさんいますから、そういった人たちとの、まあ、コミュニケーションもしっかり取れているんでしょうか？まあ、同級生に関しては結構取れているので、またいろいろ学びながら切磋琢磨して頑張っていきたいです。さて、このプロでの生活、実際プロのバッター、ファームではありますけども、対戦してね、どんな感じ受けます？まあ、いいボール打たれた時にちょっと悔しい部分もたくさんあるので、さらにもっといいボール投げれるように、まあ、努力して、まあ、勝ちがつけるような投手になっていきたいです。実際球速なんかもアップして、甲子園なんかではね、自己最速の球速をマークされましたけども、まだまだ球も速くなるんじゃないですか？まあ、速くなりたいなというのは思っているんですけど、まあ、まだ負けがついたら意味ないと思っているので、まあ、しっかりコントロール、まあ、スピードも重要なんですけど、コントロールもしっかりつけて頑張っていきたいです。宮城さんの一番 その強みっていうのはどのあたりなんでしょうか？まあ、自分はメンタル的な部分が強いと思っているので、まあ、そういうところをもっと磨き上げて、まあ、打たれてもすぐ切り替えるっていう気持ちを大事にしていきたいです。さあ、将来的にまだ1年目で、まだまだこれからもシーズン続いていきますけども、どんなピッチャーを目指したいとお思いですか？まあ、置かれた立場によって状況判断をしっかりして、まあ、この勝ちたい場面に自分が勝てるような投手になっていきたいです。さあ、最後にカメラに向かって、はい、ファンの皆さんにメッセージをお願いします。これからどんどん頑張って勝ちをつけれるように、まあ、努力していくので、これからも応援よろしくお願いします。